その姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。レオン様からの命令。今からでも遅くはない。そうはいかぬ。レアード。我が敵を撃て。にはいかんよ。だー灼熱の炎で全てを飲み込め。
熱の炎が全てを飲み込め。大切なのは心のかの者を守る盾となれ。